はい、というわけで皆様、おはかじゅう、今日は26日、6月26日、毎日 FPS 第58回やっていきたいと思います。では、まあね、いつものエイムヒーローからね、力っていこう。いや、昨日は結構ね、高成績出たから嬉しかったね。今日ちょっと五角形とかやってみようかな。まあ、高速照準五角形で反射神経でいこうか。中間を打ってしまうのかな、なんだろう。ヒリ当たってないで打ってしまうのは何の癖があるんだろうな、これ。いや、やっぱ、あれなんだ、打った直後に、なんかリコイルでブレてるからか、これ。制御はできてないんだ。ほら、次のとこに行くまでにまだちょっと、打ってから次のとこに行くまでほら、ちょっと若干ブレてて、戻ってる途中なんだ。それで外してるんだ。オッケーオッケー、分かってきたぞ。要するにリコイルが収まってからしっかり打っていく。で、リコイルがかかってる状態でも当たるぐらいの的であれば淡々と打っちゃうって感じかな。こうやって。なるほどね。うん。でもハンドガンのこの練習って高速照準ってこれをかかってる必要があるのかな。邪魔するだけじゃないやっぱりこれ。これ、だって他のなんか的が移動するやつでこそ効果を消すんじゃない。これやっぱリコイルいらないのでは、このモード。そうだね。そこまでやっぱ変わんないとはいえ、外した後にもう一回外すとかなくなったから、やっぱリコイルの、なんだな、あれ。なんだろうな、リコイルかけてやった方が一緒になるのかな、こういうのって。単純に鬱陶しいだけのような気がしてしまう。いや、変わんないな、対して。どっちみち照準を遅い。正確性にかけるな。追っかけたりするの方はね、かなり良くなってるんだけど、反射神経といい高速照準といい正確性を求められるやつは結構まだ甘い。ちょい、もう一回リコイルかけ直して。これいるのかなちょっとわかんないな。標準調整装置って何？よくわかんないけど、やりづらい。リコイルの高さ。連続して外す理由はリコイルを制御できてないからだけど、それ以外の普通の照準速度は単純に遅いだけか。遠い。トントントンつってなんか3発ぐらい外したりするやつは絶対リコイルなんだけど、こういうの。こういうのね。ラスト。ニムヒーローおすすめトレーニング方法とかで調べてみようかな。意外とみんな、そういうの興味あるかも。
で、五角形。お。そうだね、待って移動してるものに当てる練習としてはやっぱりかなり優秀だとは思うから、はい。いや、まあやって損はない訓練だけど、でもやっぱ実戦形式の方がいいかなという気がするよね。どこから出てくるか分かっちゃってるから、こうやってテンポよく同じあたりにいい時に打ってしまえば、出るから、あとは自分で気にして、どういう打ち方をするかを考えていくっていうのが、このトレーニングの遊び方かなと思うかな。はい、今だね。結局あの的は最後にやっちゃってるから、これ逆に最初にやるとかね。こうやってからあっちを追っかけていくとかさ。自分で要するに打つ順番を決めて練習をする感じのことだよね。よし。ほい、ダメ。うん。だからこれこそ最高スコアを狙いたいんだったら、ここでこうやってテンポよくやる練習をすればいいだけになっちゃうから、ちょっと違うよね。こうやってね。これがちさて、じゃあ最後は反射神経と。ぽいぽい。そうだね。一つ思うことは、Apex っていつ接敵するかわかんないから、いきなり始まって勝ち負けを決めるみたいなところがあるけど、オーバーウォッチって常に接敵して常に打ち合ってるっていうのがあるから、オーバーウォッチやってる、きるオーバーウォッチばっかりやっている時期ってなんか反射神経の得点がいい気がする。
ゲームによってやっぱ求められる能力って変わってくるから。ここまで五角形かなり練習してもいいかもね。要するに五角形はどっから出てくるか分かってるから、ああいう決め打ちの仕方をしてしまえばって言ったけど、そうではなくて、打ち損じたやつを狙ってって、次のタイミングで打つみたいな、あの練習結構必要かもしれない。今の私にはね。だね。うん。お、最高得点。最近最高得点更新多いね、やっぱり。女子でね。ということで、じゃあ、オーバーウォッチやっていきましょう。1512点。シルバーっていくつからだっけ？ 150 ずつだっけ？ 1650 だっけ？どうだったかな？ 300 ずつ ?1800 から？あれ？そんなことないよね。650とかでやったら。1000とかでだって、かなり高いはずだもん。バティストね、面白いけど、やっぱ使いこなせる気が全然しないな。バースト難しいし。ドバーン。戦に戻ろう。2人いた。次は遅れを取らぬ。怒りを上げろ。寂しかった。じゃあ後ほどさよなら。あらどう。お見事。お見事。うんね、現地の離れた後にすぐ壁押しできるやつ修正されたもんね。強すぎたからね。本気を見せてみ上げてる。ダメだ、負けた。うん。
ドクロチャさんほか中。ありがとう。ありがとう。よろしく頼む。痛い。ジャンカータウンへようこそ。全体的にランクが高い。まもなく突入します。ヒーローを選択し凛として豪雨。タンク、こう。攻撃だったらドゥーム。いや、メイちゃんでいいんじゃないのかな。メイちゃんだってタンクでしょ。必須。どっちでもいいよ。戦いの先に進化。突入まであと30秒。一緒に仕事ができて光栄に思います。ワン。なんだなんだなんか別になんということなく普通にポンポン打たれてきた。ペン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 。戦いは続く。英雄は死なず。うわ、負けた。冷静だな。敵の仕掛けの内なる力を解き放て。闇の中をさまよまずい。負けた。きつい。俺早く来るよね、あれ。戦いは続く。パクリうまいな。メテオストライク。英雄は死なずごめん。痛みが。隠れてればよかったな。総攻撃に出るぞ。俺早っ。
さまよ蛇を前にしてカエルに何がペイロードチェックしょうっ正面か。力を解き放て。止まらないぜ。あ、クリうまいんだよな。英雄は死ねず。一斉攻撃を仕掛けます。乗れなかった。ドバン。乗れない。下手くそ。何やった今忍者いたよね。3でここにいるあれか。テオストライクおっダメ。真の力を解放せよ。寝たー。ヨロプラブトロどこだ。たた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 忍者。ねナイスー。ふう危ない危ない。スコア3対0。ナイスピックバスティオンね。よかったね。まもなく敵が接近します。わわわわわらわわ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 わしてもいいよ。ゆナイスティームワーク。ね、ちゃんとね、私はタンクが苦手なので誰かタンクやってくれませんかとか、ね、そういうこと言ってくれるのいいよね。そしたらタンクのやってあげようかなって気になるもんね、やっぱり。ありがとう E54。あなたも元のプログラムから成長を遂げているようですね。ここかな。
そこにいるな。あおあゴロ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 。裏入って帰ってきた。バレてないし。取って、右の剣を食らわないけれど。ああ、まずった。こっちだ。こっちに集まれ。了解。どうもならない、とりあえず後ろから。パレット破れないな、あれ。ボールじゃないかもな。わお痛い。ダメだな、どうしようもないこれ。誰やとこにしよう。正面明るくのがいいや。全然できてない気がする。仲間がいれば100人力だ。やばいやばい。早い早い。無理。厳しいな。バスが通ってないな。総攻撃に出るぞ。やばいやばい、総攻撃に出てる子。買いたい。継続は力だ。アリアを取った。ダメだ。友人権はどうしようもなかった。自分のバリアがなかった。まずい。誰か触れれば。ドロップザビート。オッケーオッケーオッケー。この程度でくじけるか。
寝たー。お、ちんポコ太郎さん、どうも、はじめまして。ポコ太郎さんね。よろしくお願いしますね、ポコ太郎さんね。さて、攻撃側か。まあ、名字がね、名字が多分チンさんなの。チン、ポコ太郎さんですよね。よろしくお願いします。さて、どうしたものかね、攻撃側は。編成変えてった方が正直いいよな。ゴリラかな。発明の起源は想像にあります。いやー、レッキングボールでいいか。レッキングボールでも向こう結構対策できてるんだよな。よいしょ。タバコは体に悪いのよ。タバコね。タバコは否定しないけど。うわ、すごい暴れてる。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 2、1。ただ取れる？じゃあいるね、やっぱり。わあ、一瞬でウィードかられた。ちょいちょい下で。3、2、痛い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 。入ってきたー。どくしょー。わお、と。寝てるー。寝てるー。強いな。向こう防衛が強い。上にいる上にいる上にいる。あー、触ってー。うわっしょい。何かわかんない。エイムがクソ。ダメです。弾がない。こんな時だって弾がない。よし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 、慣れてきた。いいぞ。ずっとオーバータイムだからね。でもいるな。ありがとう。
ふう。眠くなったわ。ガシャン。じゃあずっと暴れてるな。一斉攻撃を仕掛けます。ダメージ稼ぎたい。オッケー、ナイスナイス。めっちゃ攻撃は強いんだね。スコア6対3。サイドを交代します。お互い攻撃が強いって感じだな。どうすかな。ヒーローを選最初からザリアでいくか。ノーバスヨンだね。対策されちゃってるからね。オッケーオッケー。こう行くんだったらじゃあジャンクラットかしようかな。いや、オッケーオッケー。ヒットスキャンやってくれんだったらジャンクラットやる。今日も一日ぶっ飛んでいこうぜ。最悪の結末をあ、それヒラオッケー。いいよ。じゃあ3ヒラでいこう。攻撃チーム突入まであと30秒。始まるよ。みんな覚悟はできてる？うわ、なんかゴーツみたいになった。ゴーツみたいにするんだったらルシオ欲しかったけど、まあいいか。攻撃チーム接近。レイロー勝てるわけないでしょ、いい点。あー、ごめん。無理した。あ、深田難しいな、状況的に。そうだね、そっち孵化した方がいい。諦めるわけにはいかない。急ぎ急ぎ。時間稼ぎ、時間稼ぎ。これはまずい。こういう時こそ振り切っていないといけない。ダメだ、これはさすがに。だからなんか一人倒したし。一人でいいし。いや、ルシオかな。いや、ルシオかなと思うけど。まだまだ勉強不足だね。まずいな。バラバラになってる。ペイロードチェック。残り60。イエーイ。まずいな。固まってないんだ。
痛い。これまずいな。真理とは形なきもの。盾破れないのはまずいから。残り30オッケーオッケー、大丈夫大丈夫。そう、焦って全員でやられるぐらいだったらここで一瞬止めれば勝てる。痛い。何？ペイロードチェック。残一斉攻撃を仕掛けます。いや、トレサいる、トレサいる。どっかトレサいる。オッケーオッケー、ナイス。ふぅ。いやー、ナイスだったね。かなりいい勝負だった。最後、ゼニアタピックしたのは悪くなかったんじゃない？ブリギッテだったらあのままバスティオン多分やばいなかったもんね。俺の目から逃げるこパパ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 パ。ほー。素晴らしい。逆にあそこでウルト使うのなかなか根性入ってないとできないね。ウッドですね。ありがとう、バティスト。あ、バチスト、ありがとう。あとおじさんもずっと頑張ってくれてたし。ルシオもかな。ハルトも全然良かったけど、すまんね。枠が足りないんじゃん。5人全員というわけにいかないからね。よし、とりあえず1回分の、なんだろう、保険ができた。1回負けても1500を切らない保険ができたぞい。ぞぞぞぞぞい。ちなみにゴールドっていくつからだっけ？プラス詳細。これ2000からか。500単位かじゃあ。キングスローに移動します。500か、結構遠いな。推薦レベル4になった。ありがとう、皆さんね。メリークリスマス。うん、仲良し。テレポーター利用可能。道を開いて。デジャブって知ってる？テレポーターオンいやくだらない。ー、くだらない。まだまだこれから。これで回復する。ポピーポピピ。ブリザードワールドへようさて、ブリザードワールド、全体的にランクが低いので、わちゃわちゃとした試合が予想されるかなといったところ。なので、何でも良いっちゃ何でも良い。やっぱ面白いんだよね、最近。ランクラット、マシ。
あと2日よっか、じゃあ。2人かな。盾持ってないな、ミスにしよ発明の期限は先だ。う。いや、こんにちは。攻撃チーム突入まであと30秒。あよく言われます。ゲームに出てきそうってよく言われます。まあゲームにできるしね。ブリは高台に行っても何もないからな。わはは。フェイドチームはあの子何やってんの？あ、ジャンクラットよね。こっそりジャンクラットやってんだね。いいね。じゃあ助けてあげよう。何あなた。ほい。ほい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 。あー痛い。ちょっと欲張ったな。逃げればよかった。後ろにゴリラいること分かってた動きだったね。何逃げはったんだろう。途中で気づいたんかな、後ろからピリピリされてるって。抵抗をやめなさい。まずい、それは無理。スーパーチャージャー壊せよかった。やばーい。ごめーん。これは先般。お、ダメージ出力増加。目標を喪ちょっとはしゃぎついてるな。落ち着こう。本当かましてればいいよな。すべては我が意志のままに。はい。ぴょん。さらばモイラヒールプリーズ。あのモイラさんヒールしてくれないのか。攻撃型モイラなのに。あばー。ダメだな、火力が足りてないもん。完成は後です。マッシュ。命が惜しいなら値にしてみる。当たってんじゃん今。あれ当たってないの？すべては我が意志のままに。はい。なんか後ろが来てる。全然見てなかった今の。やるわ。さっさと終わらせようか。あ、ダメそうあれは。意外と頑張ってるくさい。全部いくな。負けた。きついなさすがに。しもべは死なせない。こいつ
方が少なすぎる。なんでこんなことに。すべては我が意志のまま。すっごい来たモヒラ。とりあえず守り消えそうだイライラする。な。いやファラかな。ファラもありだな。大丈夫や。いぶり出してやりな。魔女を呼びます。すっごい来るやんけ。気がついた。あらゆる証拠がこの現象を裏付けている。腹の前にひれ伏せ。暗いな。うわうまい。野郎ども光のように気をつけな。おありがとう。戦い戻りましょう。光ができたね。死なせない。あ、すごい一緒だ。しもべは死なせない。うわお。あれ何入ってきたラインハルトに暴れてんの。暴れられてるの。それ厳しくない。ちょ触って誰か触って。我が意志のままに。ねあんまりにも。3、サイドを交代します。どうしようかな。間もなく突入します。ヒーローを選択してください。何言ってるか分かんない。時間的にこれラスかな。戦いの先に進空域の制圧は任せて。突入まであと30秒。イラの投下線は短いんだ。ありがとよろしく頼む。う。敵の姿を確開幕忍者これより任務をデニー忍者。敵をなんとかして。痛いんだけど。これでいい。バレバレのバレだったわ。忍者入ってこないかな。調子の忍者入ってこないかな。なんだライトが乗り損ねたー。下手くそー。うわおくそー。まずいな。
やー DPS なしかな。その程度で私をレッキングゴールとかの方がいいかな。いやでもな、レッキングゴール解けそうだな。こただじゃ起きねえぞ。っちの火力とヒール力が全然足りてない。なんかそれなりに持ってるんだけどね。あれとはそれなりに頑張ってくれてるように思うんだけど。危ない。もうめちゃくちゃ。虫が出てきた。まだ仕事中だ。いい気分あ、しべるな。うん、剣は食らわない。メテオストライク。しもべは死なせない。うん、勝てない。うぅ。英雄は死なせない。こそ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 。お、いいね。失われては困る。うん、オッケーオッケー。うぅ。敗北が私を強くする。前進中。とことこリーパーにやられやすいんだよね。抵抗をやめなさい。対応力が低すぎて。わお。ペイロードを動かすぞ。ペイロードが止まっている。メテオストライク。逃げても無駄だ。わお。まだ仕事中だ。個々の対応力が低すぎるな、正直。わちゃわちゃになるにしてもわちゃわちゃになりすぎている。向こうも向こうでめちゃくちゃ減ってくるな、向こうで作戦もクソもないや。エテロ。メテオストライク。
ふ完全に警戒されてる。誰が一番場を荒らせるか分かられてる。ああ、ダメっぽい。残念。ふぅ。プレイオブザゲーム。もうなんかお互い大概だよねこの感じ。作戦もクソもへったくれもないみたいな感じ。リバーとかねよかったかな。リバー通りそうだったよね正直。向こうのね足がやっぱちゃんとね見てた。ナルトもまあめちゃくちゃだけどなんだろうな、めちゃくちゃだけどまあなんだろうな、こっちにそれが通ってるんだから要するに活躍してたんだと思うって感じ。ということでね、本日はここまでということで明日またねやっていきたいと思います。7月2日だったかなの、Apex Legends のね、バトルパスシーズン2までね、とりあえずオーバーウォッチやっていくつもりなんでよろしくお願いします。さあ、最後にトレジャーボックス行こうかね。はい。お、レジェンド出た。なんか、伊予鉄デーモンみたいなやつ。伊予鉄デーモン。ということで、ご視聴ありがとうございました。Twitter フォローなどしていただければ、次回の予告もしてたりしてなかったりするのでよろしくお願いします。また高評価などね、押していって帰っていただけたらなと、またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた明日、お疲れ中、バイバイ。